それでは今日のゲームのハイライト振り返ってまいりましょう。イーグルス、タイガース、今日のエキシビションマッチ、オールドスタイルでマウンドに上がりました涌井秀章が今日のイーグルス先発です。1回近本、ホラー三振、ストレートでありました。そしてサンズ、ここはショートゴロ、打ち取りました。涌井が3人で終わらせた1回でありました。タイガース先発ピッチャーは秋山拓実です。ランナーを置いて、ここは島内のあたりはサードゴロということになりました。秋山も上々な立ち上がりを見せます。そして3回、ランナーを置いて、ここは坂本のあたりですが、サードゴロ、サード茂木がうまく反応して、これが 5-4-3 と渡る併殺がディクソンが取りました。ツーアウトランナーなしで近本、これは2打席連続空振り三振。涌井が見事な投球見せています。4回でした。ここはサンズを空振り三振、外のまっすぐでした。そしてツーアウトランナー二塁一塁で、ランナー大山をこれ牽制し、涌井の牽制、お見事、あっぱれ。そして5回です。バッター岡島が今日のチーム初長打は、これはレフトの頭の上を越えるフェンスダイレクト、岡島が二塁到達。そしてディクソンです。ツーアウトからこれはセンターの前に弾き返しました。岡島がホームに帰って、イーグルスセンターへの先制タイムリー、ディクソンでした。続く住谷も前進守備を敷いていた阪神の三遊間を破っていきました。ディクソンが帰って2点目、住谷にっこり。そして辰巳のこの当たりはセンター大きな当たり、近本ボール掴みますが、セーフライには十分な距離、山崎剛がホームに帰りました。3対0、辰巳がきっちりと打点をマークしています。6回でした。ツーアウトから糸原、これがレフト方向への当たり、ファールゾーンで島内キャッチ。ここで涌井がマウンドを降ります。6回無失点、素晴らしい内容でした。そして9回です。ツーアウトランナー二塁一塁、ここは佐藤輝明を迎えることになりました。松井裕樹、空振り三振、佐藤を三振に打ち取って、最後は小野寺、空振り三振。これで特別ルールで裏の攻撃イーグルスありましたが、得点はありませんでした。3対0で勝利しました。